詳細なんてな。スタンドアップ。あ、歌ってねえ、こいつ。な、言ったろ、やっぱちょっと感動するって。お歌なんか歌ってらんねえってか。草壁。おう、忘れ物して。かぐれんか。佐助さ、え、さっきのちょっと間違ってるよ。もゆる若葉よじゃなくて、もゆる若葉よ。もゆる若葉、ほらここ給付あんじゃん。だからもゆる、うん、若葉よ。もゆる、うん、若葉よ。そうそう。いつか君と来る、少し大人になった日に、その時また君の、もゆる若葉の映る目に会いたい。そこまだやってないとこだけど。あ、まあ楽譜見れば。あ、バンドとかやってるんだっけね。どうも、教えてくれてありがとう。やる気ないのかと思った。え、やる気っていうか、なんか歌うのとかくだんねえと思ってんのかと思った。歌ってなかったじゃん、授業中。黒板の音符がメガネのとか合ってなくてよく見えないんだ。原線に行って前座らせてもらえば。そんな別に先生を煩わせるようなことじゃん。あ、そう、それで陰れんっていうか、煩わせるとか気使うようなやつかね、原線って。見てやろっか。これから歌合唱祭まで。え？って顔をした。うん、じゃあ。ほら、ナチュラルついてんから半音戻んの。だから普通のミ。ミ？ミってここじゃ。それはトーンのミじゃん。トーン。サジオって黒板見えないんじゃなく楽譜読めないんじゃ。読めるよ。ここがどだろう。ドシラス。え？あ、ムッとした。おもろい。そんじゃさ、楽譜追うのやめよっか。俺の後について歌って。草壁第二だろ。ああ、でも第一もわかるよ。それにハモリならハモりつつ練習した方がわかりやすいし。うん、草壁ってすごいなって思ったろ今。別に思わない。まあ思ったよ。まあってなんだ。パーフェクト。おごり。お、サンキュー。いや、全然こんなんじゃ足りないけど、最後だし、本当助かった今まで。ありがとう。
あのさ、この歌って原戦のために頑張ったの？え？あらら。あ、いい、いい。そんな自分で拾う。ごめん。これは。では。あ、草壁。これはまずいだろう。パチパチ、炭酸が弾けた。高温でかすれる左将の声。だがそれは。すべてあいつのために。あー、最悪、死ぬ、死んでしまいたい。お相手はどうしたんだよ、急に。早く戻れって、原先心配するぞ。なんで原先生が出てくるんだ。好きになっちゃったみたいな感じなんだもん。でもお前はあれだろ、この歌とか話せんのために頑張ったっていうか、俺なんか敵に塩を送るみたいな。草壁、なんかもうバカみてえじゃねえのっていうか、ああ、もういや、もうなんでもない、もう。ああ、草壁、いい、いいです、いい、いい。草壁、聞いて。誰も原先生のために頑張ったなんて言ってないだろ。ふん。いや、だから先生のためとかとかじゃなくて、お前と歌ったりするのが、戻った方が。左条、続き聞かせて。だからいいだろ、もうその話は。まあ、この間は不意のことだったけど、メガネってチューすんのも邪魔になったと思う？左条も一緒ってどういう組み合わせでしょうね。もうここまででいいよ、草壁。もうちょっと。この先曲がったらすぐだから、予備校。じゃあ角まで。袖が。ん？草壁、傘もう少しそっちに。右の方ずいぶん濡れちゃってるじゃないか。ああ、平気。俺一人だとほとんど傘ささないし。そういや昔さ、小学校くらいの時とか三声雨でハゲるって聞いてたよな。最近あんま言わないけど。今のがごつい雨降ってんだろうにな。ああそうかも。チューしていい？ダメ。ダメって言ったろ。アリー、なんでダメなの？俺たち付き合ってんだし。付き合ってない。チューしてるのに。付き合ってない人とチューすんのかね、左條君は。
じゃあもうしない。え？しない。そういう方向に話を持ってくつもりじゃなかったんだけどな。パン、きっちり最後ですよみたいなの必要だと思うぜ。最後な。あ、じゃあこれお前の分な、フライヤー。俺先に行ってるから。何隠れてんの？佐城は俺の友達が苦手。隠れてないよ。ああそう。3年生になった。3年生になってクラスが分かれた。解散？まあそんな大げさなもんじゃないけど。受験だから？そういうことかな。ボーカルがさ、よその学校のやつなんだけど、中学の時の友達なんだけど、そいつがやっぱ受験でさ、しかも遠くの大学受けるらしい。だからまあ図国としては最後かな。あのさ、草壁は進路とか。あ、そうだ、見に来る？え？っていうかちゃんと誘ったことないよな。あれ、最後だし。無理だよ、金曜だろ、予備校あるし。いや、これオールだから。オール？オールナイト。朝のな、5時までやってる。ズコックは1時だから、予備校終わってからでも。これ場所って？吉祥寺。吉祥寺な。吉祥寺。行けたら行く？俺この色好き。レモンイエロー。うん、いいじゃん、夏らしくて。そうだな。佐城、佐城くん、佐城。呼ばれてんよ。あ、でもな、なんで？え、だって気に入ってたんじゃないの？また結べばいいじゃん。でも元の通りにはならないよ。いいじゃん、同じじゃなくても違う形に結ばっても面白いんじゃん。それに色は変わんないしさ。佐城、佐城くん、佐城、佐城。あー、よかった。なんだもう、ビビった。ビビらせるな毎回。つーか、何、制服どこ行くんだったの？あれ、リボンは9時半。ダメだ、もう。え？もし全国もし10時からダメだ、もうまた落ちる。もしだしょ？入試だって同じだよ。全部落ちたんだ、高校入試、志望校全部。電車乗れなくてまた同じだ。またいいじゃん、落ちても。お前、いやだってさ、佐城がそういう頭いい高校落ちてくれたからさ。同級生になれたんじゃん俺たち。さて、具合平気？立てたりする？ごめんね。な、何？いや、佐城がさ、受験とかいろいろ頑張ってんのに俺一人で置いてかれた気分みたいになって、拗ねて卑屈になって、何もしてない自分が悪いのにさ。だから俺も前に進むことにした。俺はさ、どういう風に生きても後悔する時はあるし、逆に得るものもあると思ってんだよね。でも今んとこ佐城と別れるって選択肢はないんだ。僕もない。
5分前間に合うか間に合う集中集中リラックスリラックス草壁はいよ行ってくる待ってるわあなた寝てた俺うん、うん、どうだった分からんでもいいどうでもいいお前がそばにいるからそれだけでいいチューしたいダメ人がいるからですよねダメ。そばにいる。それだけでいい。そう言って君が口づけた。二度目の夏が来た。